ああ、大丈夫かな。家の持ち森の道です。いて、危ないな。気をつけて。ひでえわ。でも結構前でしょ、これ。これ結構前でしょ。最近ですよ。最近かな。最近かな。木が倒れたんですよ。木で。気をつけてね。木ですよ。木だね。雪？今ね。道になってるね。あ、でも、そうですね、流れてるわ。ね。もう直す気ないでしょ、これ。だれ、すごい。直す気ありますよ。ある？あるか。ああ、落ちたんだ。ね。気をつけてね。夜じゃなくてよかったよ。夜やめてるよ。夜じゃやめてる。これは。しない。道があれなんでしょ。あっちに渡んなきゃいけないでしょ。そこで渡るしかないよ。ね。あ、ここから渡れる？うん、渡るしかない。行ける。道がねえよ。これ行くしかないよね。ふん。なんでここだな。綺麗だよ。ドールが。うん、電波ギリギリあんね。こっちもあるね。そこら中、どっちだよ。そこら中じゃん、うん、雪で。いや、違うね、土砂崩れですね。大丈夫？もしかしたら、うん、地震か。うん、薄いね、でも電波。まあ、どこだったんだろうね。これが道だったんだもんね、うん、すごいわ。すごいね、ここすごいよ。さあ、ここどうやって乗り越えよう。あ、でも大丈夫だね。通ってるね。足跡あるもんね。動物？いや、人の足跡もあるね。あ、滑る。気をつけて。滑るよ。滑るよ、ここ。やっちゃった？やっちゃった？だ、気をつけてたじゃん。これちょっときれいに洗えるよ。すごいな、これ。まだもう一個あるよ。いや、登るんだね。撮ってるよ。撮ってるよ。だから名前出さないようにね。はい。あ、虫？虫？いいところ来ちゃってる気がするんだけど。いや、こんなもんでまだいい。行けて、まだ行けてる時点でね。うん、まだいい。行けないよね。なら誰かが道を作ったな。これだから。そこら中でダメだよね。道になってるもんね。とりあえず行けてるみたいな。そうそう。車じゃ行けないけど。バイクでも行けない。行けないけど、歩いていかなきゃダメでしょ。あ、ここだ。ここじゃない？ほら。ここでしょ。違うのかな。これ？あ、これだね、ほら。ね。あ、もう無理でしょ。
ないの階段が。あるよ。あ、こっちにはね。うん。あ、こっちなんだ。うん。550段です。550段、うん、頑張ってみよう。現在地どこ？これもそこはちょっと気にはなりました。ないよ。階段どこ？上。あ、じゃあここのこの地面上に。おそらく、うん、一番下でしょ。じゃあ行きます。東北記念館の方でしょ、うん、はい、これ下だよね、多分ね。一番下だよ。こっから登ってくの？あ、違う、こっちだ。うん、入れの、こっちに入れて。こっち？一番左、違う違う違う、これが。これが、まあ、多分ここなのかな。うん、うん、これ左？これがそこでしょ。どこ？一番左。ここ？だから一番左がこの階段のところ。これ？あ、これね、うん、これこれこれ左側。あ、そういう意味なんだ。うん、おい、ちょっと行って。じゃあ保存してます。すごいよ、この石。はい、ギリギリ土砂崩れて。見てこれ、イエイヒ。え、イエイヒ、うん、落ちてるんだ。ほら、本当だ、落ちてる。見てこれ、登り口だったらこれが落ちちゃってるんですよ。はい、いらっしゃい。ズボン直そう。落ちちゃってるよ。今思った。こんばんは、こんにちは。でも虫があるから。ね、あれおかしいなと思った。土砂崩れすごいんですよ。ほら、そこらじ。見て、これ。おそらく上にあったんだよね。ね。あそこだ、来た。あー、そうなったんだね。うん、ってことは上もやばいか。上もやばい。ちょっと行けるとこまで行きます。ちょっとゆっくり行きましょうか。土砂崩れの影響で、もう車で行けなくて歩いてきたんですよ。どうしたら埋まってるもんね。ああ。すごいね、これ。すごい。気をつけてね。ゆっくり行く。でもこっちが意外といいかな。ねえ。こうなって、現状こうなって、夜なんか行けないぞ、これ。夜なんか行けないやろ。ねえ。なんかいる？ゆっくり行こう。ゆっくり行こう。うん。やばそうだよね。土砂崩れてこれだよ。ああ、開いてるよ。これちょっと気をつけた方がいいよ。ないよ。まだ50段目だよ。うん。ないよ。空中浮いてるよ。空中浮いてるよ。気をつけて。休みながら行こう。75段目。100段でやってる。100段です。ダメだ。疲れた。休んでいいですよ。ちょっと行ってきますね。ゆっくり、ゆっくり行ってみます。ゆっくり来てください。なんかうるせえな、ハエかハチかわかんないけど。いや、すげえな。ハエだ。125段目。あと200なんだ。岩手です。150段目、あと150ちょっと。175段目。うるせえな、ハエ。ハエがね、うるさい。ここも削りゃいいな。
大丈夫か。結構疲れんだ。225段目250段目もうすぐかな。暑いよ、25度。足が疲れるんだ。300段目疲れんな。頑張ってるよ。325。うらきついね。はい、350段目到着か。ちょっと休憩しよう。あるよ。大丈夫。はい。はい、入ぞろ。はい、入ぞろ。もうつい。はぁ、疲れた。まだ歩くの？着きまして、まだ上ですね。ああ、疲れた。はあ、疲れたな。来たから、ちょっと行ってみるか。これしんどいね。こんにちは。いらっしゃい。いや、しんどい。体力勝負だね、本当にね。まだあるよ。うわ、まだあるよ。あそこが頂上か。見えてきたけど。電波あるね、ギリギリね。400段目だ。500段あんのか。意外電波あんね。425。見えてきました。あった。ってなんか、ナイスだね。風が強くなってきたな。はい、石段になった。あー疲れた。おはよう、マオさん。疲れた。岩手にいるよ。
はい、500段ね。カラス行って525。おトイレがあります。はい、皆さん到着です。どう、550段達成。あなたもあるね。何も食べてないんで、まだ混んじゃってて、今ね、300キロぐらい、200キロぐらい移動してきた。100何キロか。ちょっとね、予定がオーバーしてますね。これからね、福島行きます。福島の方向かいます。何も食べてない。もう高速で食べようかなって。お疲れ様。着きましたね。62名だね。水戸です。ね、46年で俺が1歳になってない時だね。午後2時5分。静かだな。電波あんね。木の上にとかね、ついたらしいね。でも、なくなった、もう分かんないのもあるみたいよ。こんな感じ。あ、この納骨堂かな。慰霊堂だ。納骨堂だね、ここね。多分。なんか向こうにもあるんだけど。昔の木かな。もう錆びちゃってるね。ちょっとわかんない。何時頃かはちょっとわかんないね。混んでなきゃいいけど、混んでるのかな。
なんかでも匂いがすごいね、なんかまだなんか染みついてるようなな匂いがするな。なんかその独特の匂いが。あ、でも本当にこういうね、あれなんだろう。ヨシブさんダウンしてます途中で。登り切ったのは僕とあの後輩の T さんですね。あ、お地蔵さんがある。会津行かないね、会津は。会津は行かない、行けないね。今日は福島で泊まりますんで。かろうじてあるな、こっちの方からね。いやいや、そんな余裕ないから。じゃあそんな世界遺産でしょ、無理無理無理。全然そんな余裕ないんで、それさん申し訳ないですけど。それはいけないっていうか、もう一回行ったことあるから全然。あそこね、でしょ、行ったことあるんで。ここにあるね、ここに。本当夜ね、ちょっとね、土砂崩れとかすごくてね、結構危ないよ、入り口の方で。上行きちゃえば大丈夫だけど、途中までだってもうないもん、階段が。安全の日。はい、もういい、ゆうさんいらっしゃい。結構疲れたよ。結構疲れるね。なんだこれ、こんな階段。ナムアミダブス。こんな感じだね。涼しいね。え、行くか、戻ろうか。全然来ないじゃん。ん、ダメ、全然ダメ、くたばってる。かなり最初の50なんで、座ってからずっと待ってたら、ずっと来ないんですけど。もう疲れちゃった。吉見さん、あ、すいません。これ夜酒飲んだら寝るな感じ。寝るな、体力だけだな。録画じゃない、生放送でしょこれ。生放送、はい、ほらみんな、ね、入江の森岩手県。ちょっと後でその辺で待ちます。待ちますか、ちょっと一回撮ってまして。俺夜来たら相当かね。あれなんかあそこにもあるんだよ。あれ何、行けねえよな、日だよな。あそこ多分ご遺体じゃない、あの辺に引っかかってたんだよ。色が違うじゃん、ほらなんかほら、木の色が違う。これだから燃えた、燃えた木、木の色が違うんだよね。なんかね、多分ね、ここだと思うんだよな。この辺でしょ多分。あのね、木がね、下がね、ちゃんとしてるんだけど、上がね、焼けたのかわかんないけど、白いんだよ。白いんだよな。黄色っぽいんだよ。この辺だけ。他も大丈夫だよ、うん。そうそうそう。この辺だよね、多分な。だから。木のね、色がね、うん、色がちょっと違うんだよ、成長してる。上だって焦げてるみたい、黒っぽいね。黒っぽいね。焦げちゃってるから。そうだね、多分ね。だから多分、あの、あれがなんかあんだろうなと。ちょっと、危ない。行くんか。行かなくていいよ、T さんは。いや、ズームでズームアップできるから。ここだよな。あ、日があるね。日がある。日がある。
があるね。